この災いの申し込め消え去れ。お前は生きていてはいけない存在だ。この世からいなくなれ。うるせえな。トガ鬼、なんて恐ろしい。こっちへ来るな。出て行け。何もしないだと嘘をつくな。トガ鬼の言葉など信用できるか。信じてもらわなくて結構だよ。どうせ俺たちを殺すつもりなんだろう、恐ろしいトガ鬼。なんでお前みたいなやつが存在するんだよ。この世界からいなくなれ、恐ろしいトガ鬼め。うっせえな、どいつもこいつもよ。言われなくても分かってんだよ。誰にも望まれてねえことくらい、生まれてからずっとだ。ずっと忌み嫌われて、ずっとくだらねえ。ああ、一緒に行ってもいいですか。お前くらいだよ、そんな物好きはよ。イケメンだったけどね、トガ鬼。ちょっと惜しかったかな。そんな、ビシャスが。ビシャスがやられたというのか。信じられない。何よ、偉そうにしておいて。これ、ほんまにあかんやつかもな。意気消沈だね。なんだかんだで。トガ鬼を頼りにしてたんだ、君たち。あの程度の男にすがるとは、所詮は安い連中ですね。なんだよ、それ。お前にビシャスの何がわかるって言うんだ。落ちた伝説、コケ落としの巨像、見かけ倒しの愚物。他にはどんな呼び名をご所望ですか。前、そういうのうざい。はぁ、久しぶりに動いたからマジだるい。もう終わらせちゃうけどいいよね。まだだ、終わってたまるか。男の子だね、そういうの。でもさ、流行んないよ。無理なものは無理。じゃあね。待てよ神様、てめえの喧嘩相手は俺だろ。ピシャス、相手好き勝手やってくれやがって。まだ生きてたんだ、しつこい男。ちょっと嫌なんだけど。死に損ないね。そんなボロボロで何ができるのさ。さあ、大事なのは何ができるかじゃねえ。何をしたいか。誰だ、何ボサッとしてんだよ、カナタ。こいつらは俺の遊び相手だ。足手まといはさっさと失せる。何言ってるのさ、ビシャス。そんな体じゃこれ以上は無理だよ。カナタ、お前は何がしたいんだ。世界を変えるんだろ。そんな面白そうなこと途中で投げんじゃねえよ。らしくなくない。あんたトガ鬼でしょ。なんでそこまでそんなやつにこだわんの。ほらよ、ずっと意味嫌われて生きてきた。生まれた瞬間からずっとだ。災いの申し子、世界の敵、最悪の存在。会う人間、会う人間、みんな俺に死ねと言った。殺すと息巻いてた奴も大勢いた。だから俺は生きてやったんだよ。気に食わねえ連中の思い通りにさせねえために。逆らうこと、抗うこと、そうやって生きることが俺の意志だ。
だがよ、そこにいるカナタってバカは俺とは全然違えんだ。トガビトだ罪人だと罵られて罵ってきた奴らごと救おうとしちまう。理解できねえ。マジで大バカだろ。ビシャス。だが理解できねえからこそ面白え。こんな面白えバカがいなくなるなんて、そんなつまんねえことありえねえだ。死なせねえよ。そのためなら俺はもう一度世界の敵にでもなってやる。トガを背負いて我は立つ。幾万の憎悪と幾億の殺意、全てをこの身に受けてなお抗う命に救いはあらず、ただ意志のままここより叫ぶ。放つは今、あらゆる汚れをこの身に宿し、呪いの牙を突き立てよ。世界をおののけ、我は破滅の鬼なり。何が起きているの？禍々しい。ビシャス、ビシャス、どうなった？ビシャスなの？トガ鬼ビシャス。久しぶりの感覚だ。そんな苔脅し、神の手を煩わせることもありません。なんか嫌いです。マキナもやっちゃうですよ。遊んでやるから来い。10秒持てばいいな。こしゃく、くぐれ、たけれ、満たし尽くせ。破滅の様子ガーディナルイーター。